我が家に畳がダメなわけ。オカメインコのロクちゃん、おはようございます。ロクちゃんです。今回は6を通して我が家に畳がダメなわけをご紹介します。チャンネル登録してくれると嬉しいです。なんか怒ってますけど、無理やり。はい、おはよアスレチックに着いたら歌の練習。これでもハとポッポのつもり。ロクちゃんはテーブルの下が好き。気づけば足元にいる。シャレでミニチュアの畳を置いてみた。予想通りロクちゃん登場。迷わず乗った。いい感じにくつろぎ始めた。畳いい感じ。アスレチックは端っこが好き。邪魔されると切れる。さて本題です。お察しの通りこうなります。畳の部屋であったなら高確率でかじられます。実は我が家には畳の部屋がありません。結果オーライかな。オカメインコたちには小さな畳で遊んでもらいましょう。何かを悟ったオカメインコ。ロクちゃん消灯です。畳を存分に満喫したロクちゃん。スタスタと帰っていきます。また明日ね。おやすみなさい。ご視聴ありがとうございました。鳥羽カメラ、また見てね。